さんこんにちは。本日は現役ブランチコンサート名曲リサイタルサロンへようこそお越しくださいました。私ナビゲーター役を務めさせていただきます、作曲家の樺沢美乃です。どうぞよろしくお願いいたします。ありがとうございます。本当にね、コロナで本当にこうざわざわと、世界中が本当に、大変な時代ですけれども、今日はせっかくですから、この生の豊かな響きを皆さんたっぷりとね、リラックスしてお楽しみいただきたいと思います。本日第6回ゲストはバイオリンの辻彩奈さんです。辻さんは18歳でモントリオール国際音楽コンクールで堂々の第1位を受賞されていらっしゃいます。今最も注目を集めているバイオリニストでいらっしゃいます。今日はですね、ちょっとお話も交えて、コンサートの方を進めてまいりたいと思います。早速、辻さんにね、ちょこっとお話を伺いたいと思います。大きな拍手でお迎えしましょう。辻さん、どうぞお入りください。改めまして、おはようございます。おはようございます。こういう時代にも今の冒頭の1曲目のこうバッハからちょっと私も涙腺が崩壊しそうなぐらい感動してしまったんですけど、なんでしょう、こうやっぱり生の演奏に触れるっていうのはすごい大事なことなんだなっていう、改めてね、そうですよね。本当に私も半年間、2月の大阪でのコンチェルトを最後に半年間本当にこうコンサートが中止や延期になってしまって、ね、このコンサートも本当は3月、ね、3.11、3月11日に行われる予定だったので、こう G7 マリアを冒頭に用意していたんですけれども、まあ、このような事態になってしまって、私もこうなんだろう、今日こうして今弾いて、なんかまた別のこう違った気持ちでこう今1曲目演奏しました。気持ちが多分皆様にも本当に届いてらっしゃると思います。このコンサートシリーズ、タイトルにもあるブランチコンサートということで、ちょっとね、普段のコンサートとは違った時間帯のコンサートなんですけど、ちなみにこの時間、私はタイトル通りだいたいブランチを、まあ、食べている時間なんですけど、おしゃれですね。今ちょっとね、のんびり起きて朝をちょっとコーヒーかちょっとフレッシュジュースなんか飲んだ後、ちょうど今作り終わったパスタかなんかを食べている時間、おしゃれでしょ。おしゃれ。ちなみに辻さんはこの時間だいたいどんなことを。布団の中ですね。布団の中まさかのそうですね、まあ、起きてはいても、あー一日始まるなみたいな、こうあーっていう時間、ゴロゴロゴロと、はい、いやー若いっていいですね。なかなかこの時間までゴロゴロもう寝ている年じゃないんですけれどもこちらはまあ、その日のんびり起きてということは、夜遅く割と練習されてる。そうですね、私完全に夜型人間なので、はい、夜遅くに練習していたりすることが多いですね。じゃあ今ちょうどバッハの曲をもとに体も楽器も起きてきた。いや、それが今日苦手な早起きを頑張りまして、今日5時に起きたんですよ。素晴らしい気合の入り方が違いますから。遠足気分ですね、はい、ほとんどということで、この後もね、楽しいお話をちょこっとお伺いしながらコンサートの方を進めてまいりたいんですけれども、今日はこの後、バッハの次はモーツァルトということで、そうですね、モーツァルトのソナタ、次の作品の聞きどころをぜひ、はい、そうですね、私自身が、一番好きな作曲家がモーツァルトなんですけれども、なんだろ こう今から弾くモーツァルトのソナタもこうすごく可愛らしくて明るくてキラキラしてる、なんかこう本当にそんな様子がこう皆さんにもきっと楽しんでいただけると思います。本当にこのピアノとバイオリンがね、こうしゃべりをするような本当に楽しい対話をぜひお楽しみいただきたいと思います。それでは、thank you.
デュオリサイタル初共演。そうですね、リサイタルは初めてご一緒します。せっかくなのでそれぞれのちょっと第一印象をねお伺いしたいなと思います。せっかくなのでじゃあ男性から伺いましょうか。坂田さん、こういう時は女性から行くものになるんでしょうかまあじゃあ私からで、はい、じゃあ、いや本当にあの辻さんと、まあ、別の室内役で一緒に聞いたことあったんですけども、こうしてこう、まあ、デュオを始めたんですけども、すごく音がはつらつとしていて、すごく音自体にこう生命力があるあの方で、でこうすごくこう常にこう遊び心が、特にこのモーツァルトとかでよくありますけどがあって、一緒に音色の変化もあって、すごく一緒に演奏してて私も触発されます。すごく楽しく貸していただいております。辻さんはいかがでしょうか。そうですね、私がもともと坂田さんとずっと一緒に弾いてみたいなっていうふうに思っていたので、今回も彼に今回の、お願いをしたんですけれど、私はもともと彼のコンチェルトとかも聴きに行っていたりして、こう技術はもちろんなんですけど、こう本当にこう曲へのこうなんだろう、入り込み方とか勉強とか分析とか、こうすごくこう 今回のリハーサルを通してもすごく勉強になりましたし、こういろんな楽器の方と、ね、室内楽をよくされてるから、本当にこう一緒に弾いていてこうすごく心地いいというか、すごくこう身を任せて一緒に音楽を作れるなっていう風に弾いています。素晴らしい、身を任せられるって中田さん、ね、安心感、まあ、本当に信頼関係というのが、まあ、音楽楽器を通してできているということ で、ね、もう本当に初共演と思えない息のあった演奏を聞かせていただきましたけれども、あのちなみにお二人の力関係っていうんですか、あの、まあ、リーダーというか、まあ、主導権というのはどちらが、こっちですお互いに差し合ってますけれども、はい、お互いにね、お互いを差し合ってましたけど今、嘘、いやいやいや、まあ年上なのね、彼の方が、はい、ちょっと遠慮しちゃってるまあでも本当にね、音楽的にお互いにこう、まあ、信頼し合って会話ができるというのは一番楽しいことですから ね、あの坂田さんは非常にバームクーヘン好きのスイーツ男子という噂がちょっと入ってきたんですけれども、これ意外な、そうですね、まあ、あのスイーツ全般に好きかと言われるとちょっと分かんないんですけども、バームクーヘンめちゃくちゃ好きで、いろんなこうお店のところの買ってあの食べ比べたりとかして、結構そういうの好きですね。なんかこう凝り性なんで、はい、そのこういう音楽のことも、その例えば楽譜とか演奏を聞き比べるってことも凝っていろいろやっちゃいますけど、なんか気に入ったものだと食べ比べちゃう。例えば唐揚げにハマったら唐揚げのとこ食べたくなったりとか、まあ、ラーメンとかもそうですけど、はい、まあ、でもまあバームクーヘンが一番、まあ、あの長く今のところずっとそういう感じなんですけどちなみにそのいろいろ食べ比べるこうポイントはどこなんですか、こういうところを見てるみたいな。いやもう個人的な趣味ですよね。だからその、まあ、バームクーヘンの場合はパサつきがこう程よくあるっていうのがやっぱ大事ですよねあんまりしっとりしすぎてるとちょっと違うかなと思って、でも逆にちょっとこう変わったやつも好きで、抹茶が入ってるバームクーヘンって、あの京都の方 のバームクーヘンで、はい、抹茶が入ってるのもあるんですけど、これめちゃくちゃ美味しいですね。もしよかったらぜひありがとうございます。もうこのままバームクーヘンの話して終わってしまいそうなので、ちょっとねあの話を音楽の方に戻させていただきますけれども、続いてはあの、まあ、ブラームスのどっしりとした作品が続いていきますけれども、ブラームスについては先ほどね、辻さんモーツァルト大好きっていうお話でしたけども、ぜひ僕に語らせてくれという坂田さんから あのブラームス愛をちょっと一言いただきます。そこまでお塩が強く申し上げたつもりはなかったんですけどまあでもただこの今回こうしてあの1時間という、まあ、ある程度、ね、コンパクトな演奏会の中にブラームスの曲が2曲聴けるっていうのはなかなかない機会だと思いますし、まずこ の FAE ソナタって言われてますけど、これはあのシューマンとあのもう一人別の作曲家と3人に合作したヨアヒムっていう人のために書いたその曲の一部なんですけど、まあ、このスケルツォっていう曲は本当にブラームスキャリア初期の時に書いてた曲で、で対するソナタ3番は作品番号108っていうのでご覧になれば分かるかもしれませんけども、かなりキャリアとして晩年に書いた作品だから、すごくその彼の作品のこう作曲技術の成熟度っていうのはまず見えますし、でもその若いからこそみなぎるパッションっていうのがスケルツォには聞こえて、年を取ったからちょっと達観したような世界観っていうのを感じるのが3番のソナタだったりって、なんかそういろいろな対比があって面白いんじゃないかなってお話をしてて、
非常にこうお若いのにでも巨匠のようなもう音楽学者のようなこう解説をどうもありがとうございました、はい、何か辻さんから付け加えることがあれば。いや特にございません。さあということでね、